なかったんだけど、私小さい時川に落ちたことがあるの。その川はもうマンションになって埋められちゃったんだって。でも今思い出したの。その川の名は、その川はね、琥珀川。あなたの本当の名は琥珀川。千尋、ありがとう。私の本当の名は右早見琥珀主だ。右早見琥珀主。すごい名前、神様みたい。私も思い出した。千尋が私の中に落ちたところに靴を拾おうとしたんだよ。そう、琥珀が私を浅瀬に運んでくれたのね。嬉しい。私はこの先には行けない。千尋は元来た道をたどればいいんだ。でも決して振り向いちゃいけない。トンネルを出るまではね。ハクはどうするの？私は湯婆婆と話をつけて弟子を辞める。平気さ、本当の名を取り戻したから。元の世界に私も戻るよ。またどこかで会える？うん、きっと。きっとよ。きっと。さあ行きな。振り向かないで。